7分でわかる、丹波平定。7、八上城を陥落させた光秀と藤高は、次に黒井城を包囲します。同盟相手の旗の師を失った忠家は、屈することなく織田軍と戦います。とはいえ忠家は圧倒的劣勢に立たされています。数で劣り、調略によって赤い方の豪族の多くが織田方に寝返っております。もはや忠家に勝ち目はありませんでした。一応赤い軍は攻撃を仕掛けましたが、織田軍に蹴散らされてしまいます。8月9日、忠家は城に火をつけて逃亡しました。約4年の歳月をかけて、光秀と藤高は丹波の国を平定したのでした。